の指揮者にもう一度大きな拍手を。ありがとう。じゃあまたね。それでは改めまして皆さんこんにちは。本日はようこそ夢と魔法の王国東京ディズニーランドへお越しくださいました。これは短い時間ではありますが、私たちのバンド演奏どうぞお楽しみください。
います。さあここまで短い時間ではありましたが、私たちのバンド演奏はお楽しみいただけましたでしょうか。それでは最後にもう一曲、ディズニー映画「塔の上のラプンツェル」の楽曲の中からいくつかの曲をメドレーにしてお送りいたします。この後も夢と魔法の王国東京ディズニーランドでマジカルな一日をどうぞお過ごしください。それでは皆さん、いってらっしゃい。